なにわさんキッズの熱狂男ドラフォープレイ級。はい、M1 2回戦をね見事突破しまして3回戦を控えるというなにわさんキッズのお三方ですけれども、さあ8時3分を回りまして、毎週毎週このスタジオで新しいネタを披露し続けてくださっています。で、今日はもちろん音声だけ皆さんにお伝えするんですけれども、この模様は動画撮影をしていますので、週明けに ABC ラジオの公式 YouTube でアップをされるという予定になってますので、こちらもどうぞチェックしてください。ではよろしくお願いします。どうも、なにわさんキッズです。お願いします。ちょっといきなりなんですけどもね、はい、将来自分の子供にちょっとテニスとかやってほしいなと思うんですよね。ああ、かっこいいね。あれ今テニスやらそうっていう顔じゃないですか。あ、そう、めちゃめちゃ紳士のスポーツですから。そうですよ、かっこいい。でね、やっぱその子供にはさ、うん、賞金とか稼ぐぐらいのレベルになってほしいのよ。あれすごいもんね。もらえるからね、だからね。すごい額もらえるんか。そうそうそう。でもそれがレベルになるにはさ、テニススクールみたいな。ああ、なるほどな。やっぱ通わんと無理やと思うのよ。ああ、そうか、うん。でもやっぱさ、そういうちゃんとしたところに通わすのって、はい、俺ちょっと緊張するよね。まあ、それはね、レベル高いところ。そうそうそう、それは確かに緊張すると思う。君テニスやりたいの？テニスやりたいの？何、コーチか？テニスやりたい。プロになりたい。プロになりたい。ウィンブルドンに行きたい。ウィンブルドン行きたい。行きたいか。行きたい。じゃあ勝手に行け。どういう話や。何こいつ。何話しかけてきてんこいつ。確認だろ。コーチじゃないんか。誰がテニスやりたいの？え、僕。あなたじゃなくて。あ、僕じゃないです。よかった、あなたはもうテニスやろうって顔してない。どういう顔なんですか。どうやって生きてきたそんな。楽しく生きてきたらこんな感じになりました。誰が言ってんだよ。はい、君がやりたいのテニス。僕がやりたい。ねえ。うん。プロになりたい。プロになりたい。上手くなりたいの。上手くなりたい。テニス上手くなりたいには何が必要かわかる。え、なんかこう運動神経とか。うん、ラケットとボールだろ。めっちゃ初歩的やん。この人なんなんずっと。コーチなんかどうかも分からない。確認してくるけど。誰が。何も。もう一問だぞ。まだもう一問。いや、じゃあまずあなた。え、何知れてないのよ。誰ですか。一流と二流の違い分かる。だから道具大事にするとか。全然違う。え、二流はボールと友達になる。ボールと友達、うん、一流はボールと恋人になるんだ。聞いたことないけどな。どういうこと。誰なんマジで。マジで誰なん。君はテニスにめちゃくちゃ向いてる体してる。見たばっか。話どんどん進んでいくね。誰やねん。君はもうテニスに必要な筋肉全部揃ってる。え、なんでわかんの。見たらわかる俺は。この人テニス好きそうだもんね。すごい。わかりそうだよ。どなたですか。君に必要なのはあの優秀なコーチだけ。うん、優秀なコーチ、うん、でもそんな人いるの、うん、どなたですか、うん、僕の名前は大阪直樹。え大阪直樹プロテニスコーチ。絶対そうやろ、あの人や。絶対そう。大阪直樹。はい。プロテニスコーチ。そうですよね。絶対そうや。はい、大阪直樹。聞きましたよ。プロテニスコーチ。何回も聞いてます。もう大丈夫です。はい、もしかして、大阪直美のご家族ですか。あ、直美、はい、関係ないよ。関係なかった。なんや。ややこしい。ややこしい、大阪直樹。でも直美はずっと俺が見てたんだよ。あ、やっぱすごいコーチだよ。ずっと見てた。へぇ。テレビで。しょうもない、帰ろ。でも、だってコーチなんでしょ。しょうもないわ。ねえねえ、僕、テニス教えてよ。教えたい教えたい教えたいんでしょ、コーチが。めちゃくちゃです。めちゃくちゃ。俺から教わりたい。あなためちゃくちゃです、ずっと今日。ボールと恋人になってください、じゃあ。ボールと恋人今から渡すから。いや、だってでも僕恋愛とかしたことないよ。一回やってみろ。練習やから。恋愛したことないから。ボール渡すから。うん、どうしよう。これどうしたらいいのかな。いや、でも走ってきたりとかそういうことや。あー、ちょっとちょっとちょっとキスした。なんでえ、キスした今。だって恋人になれって言うからさ。お前いきなりキスするやつがあるかよ。なんでキスすんの。いや、だって恋人になれって言うから。なんで、何歳だ君は。僕10歳。今の10歳そんなすぐに。そんなことない。僕結構ドラマ見るから。関係ないよ。混ぜてんの。ドラマ見てる関係ない。ドラマ見てんだったら仕方ないから。ドラマ見てる、ほんとにごめん。さっきはほんとにごめんって言ったけど、どうする。誰に喋りかけてんのそれ。ボールやぞ。ねえ、ごめん。どうする。やり直したい。やり直したいって。帰ってけへんって。話したいって言う。ありがとう。本当にごめん、さっきは。じゃあ走っておいで。ねえねえ、一緒に夜景が見えるレストラン行こうよ。リュウチどうしたの。ねえ、予約して。でもあのレストランって多いんだよ。ボールやで。どうしようかな。これ使え。え、何。もう自転車止まってるからそこに。自転車。俺の。あ、分かった、うん、じゃあこれ、ありがとう、うん、あ、ちょっとちょっとちょっとお前ボールやで。挨拶代わりの。おい何。お前またキスしたんじゃないだろうな。ちょっと挨拶代わりのキスですよ。自転車乗りながらのキスは難しいだろう。自転車乗ってないでしょ。乗ってなかったよ、まだ。めちゃめちゃテニスコートですよ。お前テニスコートでキスすんじゃないよ。何見ててんさっきまで。聖なるテニスコートで。わけ分かってないだろ、あんた。え、むちゃくちゃじゃないかよ。何だよこいつ。本当にごめん。え、本当に本当にごめんなさい。本当にごめんなさいって言ってるけど、どうする。話しかけんな、ボールに。ねえ、本当に許して。話す。聞いてんのかお前。いや、もう聞いてへんって。本当にごめん。ボールやぞ。ごめん。本当にごめんって。
興味がある？頭おかしいんかお前は。変わった娘だよ。ありがとう、本当にごめんね。ねえねえ、夜景が見える。もうええわ。なあ、もうええねえ。テニスせえ。すいません。ずっとテニスしてへんねん。すいません。なんでお前キスすんねん。もうええわ、アドバイスした。めちゃくちゃ。